この西洋鉢は妖魔の前の子で、昨日スズメバチの粘着シートに体から頭までくっついていたのですが、まだ触覚が動いて生きているので、命ある限り数日でもお腹いっぱいにしてあげようと思い、粘着シートから外して砂糖水をあげています。砂糖水をあげると、赤ちゃんのように一生懸命飲む姿がとっても可愛いです。できるだけ長く生きてほしいですね。